はい、ハモ大使でございます。サブチャンネルの動画なんですけれども、本日はね、負けてしまいました。もう本日はっていうか、まあ11連敗なんで、本日もっていう言葉が正しいのかな。まあね、今日の試合を振り返っていきますかね。今日の試合はですね、先にファイターズ4点先制しました。はい、もう打線が素晴らしい働きをして、ようやくね、こう長い便秘期間が明けたと、今日は勝てるぞという雰囲気に満ち溢れていたんですけれども、その次の回ね、アリエルの落球、ファールフライ落球っていうエラーもあって、伊藤大海選手が2被弾3点を返されます。で、ファイターズにとってね、いい数字ではない1点差という中で、7回ですね、ファイターズ1点を献上し、同点に追いつかれてしまいます。ここでもう正直雰囲気はね、うわ、これはもしかして今日も負けかと、今日も負けてまうんかというふうに思ったんですけれども、はい、負けました。9回裏ですね、同点のマウンドに上がったのは田中正義でもなく、はい、福田卓でもなく、宮西選手でございました。まあ、宮西選手はね、ファイターズの中でも経験が豊富で、こう状態が上がってくればリリーフ陣を支えてくれるだろうと、ね、ファイターズのリリーフ陣をこう支えてくれる、そういう、ね、役割だと思うんですけれども、まあ、今状態が悪い中ですからね、前回も2被弾あった中で、本日もね、ホームランを浴びてしまいまして、サヨナラ負けとなってしまいました。で、本当にね、伊藤大海選手が4点取った直後に3点取られるとか、磯畑選手がバントをね上げてしまってゲッツー取られるとか、まあ、いろんな要素はありました。リリーフ陣もね、宮西投手よりも、まあ、序列の高い投手を先に使うことはできたんじゃないかとかあるんですけれども、でも全然こうプラスに取れる点もね多くあって、まあ、例えば山本選手ですね、伊藤選手の後を受けて登板しましたが、まあ、ものすごく勢いのあるまっすぐで、1回を完璧に抑えました。またね、池田選手も、まあ、ようやく状態が戻ってきたといいますか、1イニング抑えましたし、磯畑選手もね、こうミスはあれど1安打1盗塁、松本剛選手も足が悪かった過去を乗り越えて復活の盗塁というところもありまして、セカンド上川田選手もかなり守備が安定していて、ショートの遥選手も良かったし、伏見選手は文句なしの3安打というところで、野手陣も投手陣も、まあ、こう悪い要素ばかりではないです。で、あとは本当に主力の清宮選手、万波選手がしっかりと打つことっていうのと、先発投手がしっかりとイニングを放ることっていうのができてくると、もうちょっと楽になるかなというふうに思いますね。まあ、リリーフ陣はね、こう実績ある選手が状態悪いというか、まあ、金属疲労もあって良くなくて、で残りが実績のない選手ばかりなので、まあ、スーパーリリーフが今日明日で出るかっていうと、まあ、出てこないと思うんですよ。だからこうリリーフ陣である程度落とすっていうのはしょうがないとして、実績のある先発投手がちゃんと結果を出すと、で野手陣がね、特に主力になるべき清宮、万波、野村、ここがちゃんと打つと、まあ、そういう形しか勝ちきる方法ないと思うんで、なんだろうな、まあ、今日明日で急にね強くなるってことはないけど、まあ、我慢して、それはもう監督も選手もファンも目の前の結果大事だけど、そこばかりにとらわれず、選手の可能性を見て応援する、選手の可能性を見て采配すると、で選手も自分の可能性を信じて1打席1打席集中して向かうと、まあ、それしかないのかなというふうに思います。ファイターズが勝つことを祈ってね、ファンも応援し続けるしかないと思うんで、明日はね、12連敗にならないように、12連敗の生配信にならないように応援していきましょう。ではまた。